ちは。こんにちは。豊さん、はい、2021年のプロ野球チームスローガンが続々と出た。出てます。これ結構ね、俺楽しみなんだけど、はい、どういうセンスで持ってくるのかなっていう。地域性もあるよね、いろいろね、はい、でその中でベイサーズがやっとしんがりかな、はい、横浜一新をキャッチフレーズに、ね、はい、あの掲げました、はい、ね、どうですか最初に聞いて。まあでも分かりやすい、はい、あの横浜一新、うん、一つの心って書いてね、はい、一心、まあ心一つにという、はい、まあ心が一つにならないと、うん、得るものも得れないよという、はい、勝てないよという、はい、でこれ三浦大輔が自分で考えて、はい、まあそうするっていうことを決めたわけでしょ、はい、まあ一軍も二軍も言えばその横浜市民も、はい、神奈川県民も、はい、心一つになって戦っていこうというね、志でしょ。はい、そうです、うん、まあこれはあの分かるよね、うん、やっぱり一つにならないと勝てないっていう、はい、で三浦も二軍に行っておそらく一軍と二軍本当に一緒になって戦わないとあの勝てないんだなっていうことも勉強した一つかなというね、はい、そういう思いがするよ、はい、うん、で、はい、まあ、各チームのスローガンは巨人はジャイアンツ、ワンチーム、和と道、はい、和と道、はい、これですね。昨年も和と道という部分はスローガンにありました、うん、あ、それです、直筆の、ね、直筆の、はい、ね、和と道っていうのは、はい、まあ監督の一つのあれかな、うん、座右の銘かな。うん、そうです ね、 ね、だからまあ横浜と一緒で、うん、まあ一軍から三軍まで、はい、まあ、またフロントまでね、はい、まあ、一つになって戦おうというね、はい、いうことが、まあ、これを見ただけでも分かるなっていうね、うん、まあ、意外とシンプルだけど分かりやすいという、はい、で重みがあるというね、はい、まあ、DeNA もそうだったけどね、はいはい、原監督が、はい、和と道の意味、はい、集結して大きな力を生み出す和、はい、個々の選手がパワーアップすると昨年も掲げていたスローガンなので、さらに進化した和と道をファンの皆様にお見せしますと、はいはい、期待してますよ、はいはい、次阪神、阪神、はい、超超超超超、はい、これ漢字が飛びそうだよねそうじゃなくてその超じゃなくて、はい、あの超超超3つ漢字が違うんですね。あ、挑む、超える、いただきへ。あ、矢野監督が話されているのが、うん、今一番必要なのが挑戦することだと考えています、はいはい、若手多いしね、はいはい、だからそのそれが一番大事だということで、まずその挑むという挑戦の超、うん、最初に掲げました、はい、次に超える、はい、超越するっていうことなんですが、うん、これはもういろいろ超えるっていうとライバルに勝つだったり、うん、自分の壁を超えるとかありますけど、この超えるという意味は、うん、比べるのは昨日の自分という話、ね、自分を日々超えていけっていうことだよね、はいはい、自分自身を常に超えるということを意識するという意味で、はい、この超えるっていうの超が2つ目の超、はい、で最後にもちろんこのいただきの超、はい、まあこれはわかるよね、はい、もうトップを取ると。そうですね、はい、で監督就任してから順位が3位2位と来ている、うん、もう次はいただきしかありませんという意味の超、ね、うん、でも阪神はチャンスがあるからね、うん、いろいろ助っ人外国人も含めて若手の成長もあるしね、はい、うん、頑張ってほしいですね、はいはい、次中日か、中日、はい、昇竜復活、うん、これ昨年も昇竜復活で、うん、その先へっていうのが今年ついてるんですけれども、うん、昇竜昇る竜復活ですね、うんうん、はい、これは昇り竜ということだよね。そうですね、でもなんかこう強い思いはなんか感じるような、まあそうだ ね、 そうですね、昇り竜だからさ、はい、まあただあの中日は毎年だけど、はい、スタートダッシュに失敗するんだよね、うん、後で追い上げるんだけどさ、まあ今年はね、はい、昇り竜ずっと登っていけるようにね、はい、頑張ってほしいですね、はいはい、で来季は球団創設85周年ということで何としても優勝を目指して戦いますということです、ね、でもチャンスはあるよね、はい、ピッチャーいいし、はい、あと打つだけだからね、はい、はい、で広島、はい、広島はバリバリバリこれはバリバリバリってバリバリバリで、このバリもこう3回繰り返したのにはこう、うん、
意味があるそうで、はいはい、バリ熱く、バリ激しく、バリしつこく戦う決意を込めていると、うん、まあ頑張りとか、はい、まあいろんな意味も含めてね、はい、とにかくやるんだという、はい、もうバリバリバリ、はい、話って広島らしいよね、うん、地域性も出てるしね、はい、まあそろそろね頑張らないと広島もね、はいはい、でヤクルト進化進化進化、なんかこう3文字羅列が多い ね、まあ字は違うんだろうけどさ、はい、このスローガン最初に掲げてる進化は、まあ、進化の問われる年です、はい、っていうことで、2020年に蒔いた種を収穫すべく、うん、真の価値、うん、価値っていうのは勝利の価値にもこだわりますっていうふうにかけてます、はい、でさらにチームは進化していく必要があるという意味の進化、うん、まあ、進化しないとね、はい、で、まあ、チーム全員が課題に向き合い進化した姿を皆さんにお届けします、はいはい、そして最後の心に火の進化、うん、チーム全員が心に火を灯し、うん、一つでも多くの勝利をつかみ取りたいという意味が込められています。なるほど、はい、やっぱりこうみんな各球団心に訴えかけてるよね、やっぱりね、はい、心がやっぱり大事なんだということがすごく、まあ、キャッチフレーズを見てもわかるよね、はい、ただやっぱDeNA の一心、はい、いいんじゃないかなと思うよね、はい、すごくわかりやすい、だからすごくねそういうものの大事さっていうのはさ、シンプルであれっていうことなんだよね、はい、一心これ忘れないでしょ、はい、バリバリバリ何だったっけってなる可能性もあるしね、はい、進化進化進化、うん、まあそれは進化しなきゃいかんわなとかで、蝶々みたいななんかね、まあ悪くはないんだけど それぞれの意味を分かればね、うん、だけどその意味が分からずにパッと見せられた時に一心っていうのはすごく心に響いたよね、だからそういう意味ではまあ和と土っていうのもすごく重みがあって、はい、すごくいいんだけど、はい、シンプルさから言えば一心かな、うーん、なんか心にスッと入ってきたというかさ、豊かさの中ではかなり一押しのスローガンです、ね、まあちょっとひいき目もあるかもわかんないけど、はい、心に訴えかけてね、みんなをまとめていけって、これなぜ大事かというとさ、みんながチームがまとまらなきゃいけないっていうのは、はい、昨年のオリックスがいい例でね、で西村監督がこう辞任をした時に、まあ、中島監督二軍監督が上に上がってきて全員メンバーを変えたんだよね、ポジションとかも、はい、だから意思の疎通がうまくいってなかったと思うんだよそこら辺ではね、はい、まあ、どっちがいい悪いではなくて意思の疎通という意味ではできてなかった、だからそういう意味ではやっぱチームを一つにする、それはすごく大事なこと、だから各チーム心を一つにしようとするスローガンを上げてるね、いいじゃないですか。ちなみに私はこれです、座右の銘は、はい、夢に勇気をということで、はい、ね、今年のプロ野球スローガンがセリーグは決まりました、はい、ね、応援してください、はい。